ターミン13メート17をマークしています。飛びますよという印になっていますので、どうぞそちらの方もご注目ください。さあ、これから矢印が出てきまして、2番のところにどうやら来ます。現在2番につけている高橋真央子、九電工、13メートル46ということです。トラックではグランプリ男子 100m 予選がこれから行われます。皆さん注目のスプリンターが集っていると思います。予選は3組に分かれて行います。各組上位2着と3着以下タイプの良い2名が決勝へ進出します。夢の9秒台と言われていましたが、その時代を打ち破って新しい時代に突入した日本男子の短距離界ですが、その中でもハイレベルなスプリンターが今日も揃っています。予選の1組には現在の日本記録保持者9秒95の山形